よろしく。会場の皆様、こんにちは。こんにちは。よさこい鈴鹿ふみと申します。私たちのチームも今年で20周年を迎えたところです。それもこちらにいらっしゃいます、後ろ向いちゃった先生、大平先生の指導があってからこその20周年だと先生に感謝をしております。ありがとうございました。そして今回は初お披露目の衣装と踊りになります。なんかその辺歩いてても衣装がいいねっていう声をかけていただくんですけれども、衣装に負けないような踊りをこれから演じていきたいと思っております。そして今日私たちのチームは最後のステージになります。これからはボランティア活動の方で続けていきたいと思っておりますので、今日はその八重桜祭りの参加のお声掛けをしていただいた木梨先生はじめスタッフの皆様に感謝申し上げます。ありがとうございました。それではこれからあっぱれジパングご覧いただきたいと思います。会場の皆様にデイ直れ。お願いします。Yeah.
ちょっとちょっと